ペルフルオロオクタン酸は完全フッ素化された直鎖アルキル元を有するカルボン酸である。強薬塩基のアニオンが海面活性剤として用いられ、頬と呼ばれる。水にはほとんど溶けない。フッ素化されていないオクタン酸よりも海面活性能が高い。ペルフルオロアルキル元は CF 結合エネルギーが高く、耐、光性、耐熱性が高く、 生分解をほぼ受けないとされる。ペルフルオローク炭酸はフッソテロマーのテロメリゼーションにより合成される。生体内半減期は4.3年であり、類似物質として法的規制を受けるペルフルオローク炭ルホン酸、フォーズの生体内半減期8.7年に比較して短期間である。ペルフルオローク炭酸はポリテトラフルオロエチレン合成における。 添加剤、塗料のレベリング剤、水性膜形成法消火剤、海面活性剤などに用いられる。2000年に大手製造メーカーであった 3M 社は世界各地の野生生物中にペルフルオロークタンスルホン酸が高濃度に検出されたことを明らかにし、同様の構造を有するペルフルオロークタン酸についても製造2002年に中止した。現在は デュポン社が製造を継続しており、その他、フッ素樹脂メーカーで使用が継続されている。世界各国の政府、研究者がその影響の調査に乗り出している。2006年1月25日、アメリカ合衆国環境保護庁は、フッ素樹脂製造メーカーに対して、ペルフルオローク炭酸の排出の削減を求め、2015年までの排出の廃絶を目指している。ありがとうございます。